皆さん、こんにちは。自民党の宮沢博之衆議院議員が議員辞職願を提出しました。静岡県磐田市などを地盤とする宮沢博之衆議院議員が議員辞職する意向を固め、4月23日午前、磐田市の事務所で関係者らに対し、申し訳ありませんと自ら頭を下げ辞意を伝えたということです。磐田市議などを経て2012年の解散総選挙で初当選した宮沢議員は現在当選4回で、これまで防衛大臣政務官や防衛副大臣を歴任しました。関係者によりますと、4月25日発売予定の週刊誌に宮沢議員の女性問題をめぐる不祥事に関わる記事が掲載される見通しとなったことから辞職する意向を固め、周囲に辞意を伝えているということです。事務所で辞意を伝える際には、週刊誌にどのような記事が掲載されるかについては明らかにしなかったということです。関係者の一人は SBS の取材に対し、びっくりしている、支えてきた分裏切られた気持ちでショックと答えています。宮沢氏は JNN の取材に対し、不祥事があったことは自覚している、多大なる政治不信を国民の皆さんに抱かせてしまっている中、責任を取らせていただきたいと思い辞職する決意を固めたとしています。宮沢議員をめぐっては、2023年12月所属していた清和政策研究会安倍派の裏金事件に関して派閥の指示があったことなどを明らかにして注目されました。この裏金事件とは一体何か、今回女性関係が原因と言われていますが、一部では過去の自民裏金問題、宮沢の乱の裏で関係している人物の影響なのではと言われています。自民党の宮沢博之防衛副大臣は2023年13日夕、所属する安倍派清和政策研究会の政治資金パーティー券の販売ノルマ超過分を政治資金収支報告書に記載しなかった問題をめぐり、国会内で記者団の取材に応じました。同派の指示により収支報告書に記載しなかったと認め、派閥からかつて記載しなくてよいと指示があったと語りました。不記載の金額は3年間で140万円の還流を受けたと明らかにしました。派閥側から政治資金収支報告書に記載しないでいいとの指示があったとも説明。発言の要旨は次の通り、ノルマを上回るパーティー券収入の政治資金収支報告書への記載に関してどのような指示が今まであったのでしょうか。派閥からかつて収支報告書に記載しなくてよいという指示があった、指示を受けてどのように考え、どのような対応を取りましたか。秘書と共に精査した。パーティー券は国民の皆さんからいただいた大事な錠剤、ご講師だ、収支報告書に記載しないでよいと言われたとしても厳正に管理しなくてはいけないと感じた。別会計を設けて政治活動として管理していこうと決意した。今回人事について党内で意見が出ていることをどう受け止めていますか。国民の皆さんからいただいた大事なお金なので厳正に管理し、政治的活動として使わせていただいた。領収書も整えている。不記載はお詫びしなければいけないが、厳正に管理してきてこの結果というのは正直大変残念で悔しい思いだ。誰に対して憤りを感じていますか。なかなか申し上げることはできない。それよりもやり残した仕事がいっぱいある。こういう安全保障環境の中で友好国と防衛交流を進めていかなくてはいけない。政務だからやれることがいっぱいある。仕事を中途半端で省を去らなくてはいけないのは政治家として本当に悔しい。収支報告書に関する指示を受けた際はどのように思いましたか。こうなった以上、正直申し上げる、大丈夫かなとは思った。これで長年やってきているのだったら適法なのかなと推測せざるを得なかったので指示に従った。金額はいくらになりますか。3年間で140万円だ。他の安倍派の議員も認識していると考えますか。議員間で具体的に意見交換する機会はほとんどなかった。多くの仲間も早く説明して身の潔白を、
証明したいと思っていると推測する。だがはっきり申し上げる、喋るな喋るなと多くの議員が多分適正に管理してたのだろう。不記載はあるが、首都においてやましい思いで使っている人はいないはずだ。喋るなというのは誰から言われたのでしょうか。首相ですか、派閥の会長ですか。首相は違う、派閥からだ。指示があったことは間違いないですか。ここまで私が喋ってしまったら派閥から追い出されるかもしれないが、指示があった。指示をしたのは誰ですか。それを申し上げることはできない。派閥での自身の進退は今後どう考えていますか。仲間の信頼を裏切ってしまったわけなので慎重に考えたい。3年間の不記載は何年から何年までですか。2020年、21年、22年だ。新型コロナウイルス災いでパーティー券販売のノルマが下がった時期だった。それまではノルマに届かなかったが、コロナでノルマが下がり超過分が出た。多くの議員もそうなのかもしれない。慣行令が敷かれている現状について派閥にはどのような対応を求めたいですか。各議員の判断で動く段階に来ているかもしれない。派閥が皆揃って身の潔白を証明していこう、ちゃんと修正していこうと、リーダーシップを早く取ってもらえれば、私もこうやって仲間を裏切って早く説明することはなかった。説明の決断に至った理由を教えてください。事務所における精査が終わったということが一つ、それから副大臣人事がご存知の通りの交代という結果になったわけだ。一時の感情かもしれないが、その判断はないだろうと、悔しい思いと国民の皆さんに開示する時が来たと私は判断した。疑惑が生じている現状を率直にどのように考えますか。派閥は志を同じくする者が集まり政策を練っていく団体だと思う。お金が必要なのは当然だ。結果について私から何も申し上げることはない。今まで派閥に世話になっているので感謝の気持ちをずっと持ち続けていきたいとコメントを残していました。自民党安倍派の政治資金パーティーをめぐるキックバック裏金疑惑を受けて、安倍派の4人の閣僚らが辞表を提出しています。当時の会見でのいわゆる暴露発言とも取れる。喋るな喋るな。宮沢博之氏は誰から言われ指示されたかは明かしませんでしたが、一部では元自民党安倍派として君臨していた小池百合子氏なのではないかと囁かれているのです。宮沢議員が真相を暴露すれば小池知事にも飛び火しかねない状況。なぜ小池百合子氏の名前が浮上したのか。それは小池氏の過去をたどると金と男をめぐるスキャンダルが次々と浮かび上がります。小池知事は大学時代に同窓の日本人男性と結婚していますが、半年ほどで離婚。その後は様々な大物男性との寄り添いが報じられてきたけれど、ほとんど知られていませんが、百合子はキャスターをしていた80年代半ばから15歳ほど上の都内の広告代理店の社長に面倒を見てもらっていたんです。というのは双方を共に知る古くからの知人。ある時社長から会わせたい娘がいると言われて赤坂の料亭に行った。俺の女を紹介するとばかりにね。そしたらいたのは百合子でとびっくりした記憶があります。この社長は幅広い人脈を誇り、大物政治家や財界人、時にはヤクザとの交友を吹聴していた。とりわけあの松崎さんとはベタベタの関係でした。とは業界関係者、松崎さんとは JR 東ローソの会長だった松崎明氏個人のこと。松崎明氏は極左暴力集団と当局に認定されている角丸派のドンでもあった。そして社長は松崎さんの口利きで JR 新宿駅東口にあったイベントステージの管理運営を請け負い続けていた。美味しい利権でした。というから随分なやり手であることがわかります。その社長と小池氏が出会ったのはパーティーがきっかけ。すぐに実婚となり、電話はしばしばで社長の会社にも出入りしていた。中でも驚いたのは
百合子が代表を務めていたファミリー企業の役員にこの社長を入れていたことです。この会社は所在地が当時の百合子の自宅で、役員も他には彼女のお母さんだけ。そこに名を連ねるということはよほど深い仲なんだろうと。それほどの仲だから小池氏と松崎氏の間に関係が生まれるのも当然で、松崎さんの出版パーティーの司会を百合子がしていました。結果彼女は極左暴力集団の広告塔を務めてしまったというわけですが、社長との関係は彼女が政界に入って出世し新たな庇護者を得る中で解消されていったといい、4年くらい前かな、社長に百合子とはどうなったと聞いたら、とっくに別れた、政治家はとにかく金がかかるよとこぼしていました。社長は3年前に世を去り、会社も閉鎖。しかし知事にとってあまり触れられたくない過去であることは間違いないでしょう。グリーンがイメージカラーの小池知事ですが、実は金にはブラックで、知事に就任後2つのスキャンダルを報じられています。1つ目は彼女の金庫番を務めていた元秘書水田正宏氏にまつわる話。水田氏は2016年8月、千代田区にある所有物件などを担保にみずほ銀行から3億3000万円の融資を受けました。しかしこの物件の資産価値は2000万円ほどしかなく、融資を受けたのは小池氏の知事当選の翌日。しかもみずほ銀行は東京都の指定金融機関、実にきな臭く、この金を何に使おうとしていたのでしょうか。この融資には当初小池氏と水田氏が共同所有していた練馬区の物件、現在の知事の自宅も共同担保として入れられ、それゆえになされたものでしたが、この担保が融資同時続けで解除されるという不可解な経緯がある。小池氏の承諾なしには行えない取引であることは間違いないでしょう。記事掲載後、水田氏は新潮社などを提訴しましたが、全面敗訴し控訴すらしませんでした。加えて2つ目の疑惑はより単純でかつ悪質。小池氏は12年、池袋で不動産業を営む男性と知り合いました。男性はもともと石破茂元幹事長の後援者。小池氏にその年の自民党総裁選で石破氏を支援することを要請し承諾を得ます。その見返りなのか、長い付き合いになりますし、パーティー券は何枚でもお引き受けしますと約束し、実際12年と13年、小池氏主催の政治資金パーティーのチケットを200万円ずつ購入しています。しかし彼女はそのことを自らの政治団体の収支報告書に一切記載しなかったのです。しかもこの業者は無登録で高利の金を貸し付け、暴力団との交際もある、いわば闇金。この件について小池氏は一切口をつぐんだままなのです。この経緯もあってからか、裏金議員の駆け込み寺としても知られる小池百合子都知事、自民も野党も嫌な有権者の受け皿になっているとか。今現在小池百合子氏自身学歴詐称で話題になっています。小池氏が支持していた立候補者の不祥事や落選、選挙に強いと言われてきた小池氏にとって現在の状況は痛手と言える状況の中、身代わりとして目をつけられたのが宮沢博行氏なのではないのかというのです。こうした小池知事の黒い交際が次々と明らかになる中、今回の宮沢博行氏の女性関係を小池サイドが自身の不祥事を沈静化させようと疑惑の目をそらすために、宮沢議員の女性問題をリークした可能性は十分に考えられるのです。真相解明のためにも両者の関係や裏金問題の全容解明が急がれます。宮沢博行氏の辞任の真実は後日明らかになるようですので、今後の発表や動向から目が離せません。最後までご視聴していただきありがとうございました。コメントを残してくれると嬉しいです。チャンネル登録高評価もぜひお願いいたします。それではまた。